見てください、この手さばきがもうプロだよ、この手さばき。だからこれをつけるだけですごい服に感じてる。千鳥と地元が一緒じゃけ、あれかいです。今日ね、珍しくスーツ着てますね。はい、これもね、あの僕やっぱり唯一無二の存在なんで、人とまあ被りたくないということで、基本的にスーツはね、オーダーメイドスーツを作ってます。こちらもね、僕だけのね、オーダーメイドの千鳥スーツで、で、1着ね、40万円ぐらいしてます。でね、今日またね、あの最近講演会とかも多いんで、スーツを作ろうと思って、で僕はね、スーツをもう何年だろう、長年ね、愛用させてもらってるスーツがこちら、リミューズさん。銀座と六本木と大阪の方にあって、こちらのスーツ屋さんができてからね、一番最初にスーツを作ったのが僕なんですよ。このカツさんオーナーなんですけど、オーダースーツ本来の理念を追求する日本初の女性テーラーで、日本一その高級スーツを売る女性経営者で、一回ね、会社の方でも講演会させてもらって、尊敬する、経営者であれ芸術家、すごいこだわりがすごい。で、今からね、スーツの作りに行くんで、行きましょう。リミューズさんの方に到着しました。内装もね、ちょっとおしゃれだから、びっくりすると思う。頼もう。見てください、このヨーロピアンな感じの内装。お疲れ様です。お久しぶりです。お久しぶりです。もう日本一のね、女性スーツテーラーの勝智美さんです。はじめまして、カツです。よろしくお願いします。もう僕のスーツはね、もう彼女にもう長年任せてみまして、僕はね、SNS の方で着てるスーツはほとんどあの彼女にね、依頼させてもらってます。今日はね、僕のスーツの作る場面を事細かくね、あの YouTube の方で放送できたらと思ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。ちょっとね、最近あのスーツのネタがね、はい、マンネリ化してきたから。嘘、あかんやん。ちょっと新しいのをお願いしたいって思って、うん、まあ、とにかくね、明るい、そう、SNS 映えをね、するの、お仕事のこと全て考えておりますね。ありがとうございます。まあでも自分のテンション上がらなかったらいいんだよね。確かにね、うん、これもいいよ。まあこれやっぱりいいけどね。いいよね、このスーツ。これ可愛いけど、ピンこぼってるやん。持ってるね。だからこう、ちょっと SNS で見た時にあんまし差がないかなってなったら、うん、確かにオレンジない。かわいい、かわいい、うわ、かわいいよね、これも。ちょっとでもまあまずかわいいと思う、うん、見てください、この手さばきがもう、ね、そうやね、これみんな好きやね。プロだよ、この手さばき。わあ、それ悩むな、悩むな。まあでもオレンジ似合うと思うけどな、最近の傾向で言うと。マジでこれもかわいい、このオレンジ。確かに、これもかわいい。これいいわ。ちょっとまだある、まだある、あるよ。いや、どうも、今のところ消去法から1個まず、はい、これはちょっとなしみたいな。なしのやつ、このチェックこれダメ。ちょっと気に入ってんねんけど。本当ですか、うん、これ昔作ったよな。昔作った、ああ確かに。ちょっと気もしてたけど、これ可愛いけどな、ダブル。一周回ってそうしようか。しかもこれはなんかめっちゃ受けよかった、うん、ただなんか同じの作るの嫌やなっていう抵抗感であれなんだけど、でもまあダブルにしたら、これあるやな。これ着てた時の人たちも多分忘れてるからさ、俺がこれ昔着てたの知らんやろ。知らない。そうやね、うん、でもこのボタンのさ、色合いめっちゃいいじゃん、うん、かわいい。いいね、一瞬やっぱかわいい。なんか流行ってこう回るじゃん。回る、うん、私やっぱ原点回帰ってやっぱした方がいいから、初心に帰る意味でも千鳥しよう。こうやってね、こう生地からボタンまで全部ね、オーダーメイド選べるんですよ。そして何工程ですか。400、普通のオーダーメイドスーツは100工程、何倍ですよ。そう、ボタンも手付けだし、うん、このさ、裏のね、見えないところも全部ハンドメイドで祭ってるんですよ。例えば、生地を着るのも100枚ぐらいの生地を束ねてレーザーでバッと焼いちゃう、うん、オーダーメイドでも。でもうちは40年間生地を切り続けてる人が柄を合わせながら一人一人ちゃんと手裁断してる。おお、もうそれより魂を持ってるよ、これ。確かに機械じゃない、人の心は AI によって変えないから。はい、で、もうデザインも、はい、今ラグビーだから多分決まってるけど、うん、この腰ポケットが前回が、うん、蓋なしで一応つけておいて、うん、これかな、蓋なしでいきましょう。
はい、サイドベントね、はい、サイドこちらね、あのスーツのこと着るとか、うん、センターベントとノーベントがあって、はい、ノーベントはタキシード用なんですね、うん、センターベントはちょっとアメリカントラッドのボックス型のスーツに多いタイプで、まあ、悪くないんだけど座った時にお尻がその折れ曲がっちゃったりとか跳ねたりするからサイドベントの方が好きだと思います。なるほど、サイドベントでいきましょう、うん。ネームってさ、最近入れるのやめたんやったっけ、うん、なんか昔はさ、書いて入れてたわ。入れられても書いてわかるようになったからね。おじゃあ、ビクトリーってどうだ。はい、いいです。もうこれからビクトリー掴むためにね、宣言しないとね。ボタンはボタン先にもめっちゃいい、うん、あれいい、こうね、ボタンもここから選べるんですよ。違うの、そのボタンすごいんですよ。80年間ロイヤルワラントって言って、そのロイヤルファミリー王室に贈呈する権利を保有しているベンソンドクレイっていうブランド、チャールズ皇太子とかが着てたスーツとかネクタイとかを作ってるのがここのブランド。そう、だからこれをつけるだけですごい服の感じになる。おー、で、ブラチなんだろうな、これ前やったのね。赤いやつね、赤か。いや、紫のネクタイがないんよ。それは裏地とネクタイを合わせたい。はい、あ、そうなんや。そっか、え、でも絶対紫の方がおしゃれやと思う。じゃあ紫、うん、絶対紫の方がおしゃれやって。ほぼほぼこの誘導尋問になる。いや、でも例えばなんかさ、ここのブランドだったらどっちを入れるだろうなとか、グッチだったらどっちだろうなとか、うん、バレンシアガだったらどっちだろうなとかって考えてると、うん、まあ赤じゃないな。なるほど、そうそうそう、紫って思う。紫でいこう、紫でいこう。いい感じですね。はい、うん、最高です。とってもシャツ2枚欲しい。やっぱさ、うん、オーダーメイドのシャツ着たら他のシャツ着るのマジ嫌で。全然違うやんな。そう、シャツってこう見たらなんかそんな変わんないじゃないですか、見てパッと。でもほんと全然違う、ビビる。大量にいきます。そうね、大量にあんねん。スーツの生地も7000円くらいあるから、シャツもさ1000円くらいあるから。スーツ7000、シャツで1000。あ、出ましたね、トーマス・メイソン。すごいな、本棚みたいな。ハルキ君のさ、シャツのオーダーシート出してもらっていいですか。こうやってね、その一人一人に合った体型をね、最初に採寸してもらうんです。巻かれてます。白はある？白ないね。それやばいな、白。白はもう、うん、この4枚のどれかかな。肌触りが全然違う、コットンに見えないシルクみたいでしょ、生地感が。あ、なんか光沢があるね、うん、そうそうそう、うん、なんでこの辺とかはすごい着やすいから、うん、この辺りの、まあ、在庫があるやつだったらどれでも OK かなっていう感じ。まあちょっと白はお任せしますよ。はい、はい、納期どんぐらいですか。納期は1ヶ月半です。早い。この1ヶ月半がね、もう楽しみなんですよ。じゃあちょっとあの、うん、スーツをね、作るのをね、悩まれてる人とか何か一言。もう悩むんやったら作った方がいい、うん、別にスーツだけじゃなくて物事を悩んでるんだったら絶対サレにした方がいい。やって後悔する方が、選んで後悔するよりまだマシなんで、まあ、1着ね、スタート価格16万からあるんですよ。もう平均は30万ぐらいになってしまうんですけど、別にそんなんで人生何の傷もつかないんで、悩むぐらいならやる。それでもしなんかちょっと違ったなと思ったとしても、それも全部経験なんで、さえいいことしか待ってないし、自分がそう思うかどうかだと思う。それで人生は絶対変わるから、ぜひ来てください。買います。でも俺もやっぱね、いろんなスーツやっぱ袖を通してきたけど、結局やっぱりここが一番っていうことに、やっぱりね、年を取るごとに、いろんなものを見るためにやっぱ思っていきます。ありがとうございました。ありがとうございます。お楽しみに。オーダーしたスーツがついに出来上がりました。和田正君、こちらミューズさんの方で頼もう。もう出来上がりましたか。出来上がった。これが楽しみで、も最近眠れない日が過ごしてました。ちょっと誤解風の方。おお。わあ、紫で、しかもいいね。ビクトリー。ビクトリー。ビクトリースーツのね。ここも選んだ、あのオーダーで選んだ色で。いいね。そう。早速ちょっと着てみましょう。ね、着てみましょうか。じゃーん。おぉ、むっちゃかっこいい。ちょっとオーディスかも。オーディエよ、はいはい。おぉ、めっちゃいい。なんかちょっと今までの俺と違う、新鮮新鮮、うん、なんか漫画の中の王子みたい。ちょっとツッチ引けてんちゃう俺。あ、そうやね、ビクトリークラブのカードで
はい、クラブのカードがこちらが、これビクトリースーツを購入した人が、そう、ハイレードビクトリークラブっていうコミュニティを4年前から運営しまして、はい、4年間で今1000人の人がビクトリークラブメンバーとして入ってます。なんかね、出会える人生が変わるんで、このコミュニティに入ってもらって、一つのプラットフォームを通じてなんかね、人生が発展していってくれたらいいなと思って、まあ作りました。この雑誌、高木仲間。そうです。あすき、ここのカリスマ雑誌の集まりです。うん、ここの裏には、はい、名前と、やっぱ人生の目的地、何を大切に生きてるのかっていうことが、やっぱすごく大切だと思うから、うん、それを書いてもらっているので、今から書いてもらおうと思います。わかりました。はい、お願いします。ありがとうございます。これは自分で持っとくんですか？そう。氏名。じゃあ、書きましたよ、和田さん。みんなの目的地になることが僕の目的地。かっこいいっすよ。かっこいいっす。こちらをね、保管してビクトリークラブのパーティーに参加しようと思います。どんな方々が、あすきここの仲間が増えるかな、楽しみにしてます。はい、ありがとうございました。